アイテム番号、SCP-1。オブジェクトクラス、ケテル。特別収容プロトコル。現在までに SCP-1 によってもたらされうる脅威に対する適切な収容手段は開発されていません。これは部分的にはこのオブジェクトの論争を招きやすい性質と、収容の必要性に関する議論に起因します。このアイテムをめぐる論争は当アイテムの一定しないオブジェクトクラスと収容時の特別収容プロトコルに反映されています。パラノイアに陥っているとの批判を受けつつも、現管理室はこのオブジェクトを最も高いオブジェクトクラスであるケテルに分類しています。それと同時にケテルを上回る危険度を示すこのアイテム独自のオブジェクトクラスを設けることを要請していますが、これは現管理室が基地並びに可能性のある全てのアイテムの中で SCP-1 が最も高い危険性を持つであろうと考えているためです。この分類及び SCP-1 に対する一定しない姿勢の理由は概要と注意事項で述べられます。現時点で SCP-1 は高高張力強化ポリマー製のコードロック式のブリーフケースに保管されています。部屋とブリーフケースは監視カメラによって常時監視されています。ブリーフケースは現職のオーゴオフィサー全員の特別許可がなければ開けることができません。ブリーフケースは、に建設された、1部屋しかない独立した建物の狭い空間に照明に照らされて収納されています。この建物を監視するためクラス D の職員が配置されていますが、オーゴオフィサーの同意なしに建物内部に入ることは許されません。違反した場合即時収容されます。この独立した建物は SCP-1 のためだけに存在しており、緊急事態のために爆破用の配線が引かれています。SCP-1 は国家及び世界規模での安全保障への最大脅威であるというのが現管理室の見解です。しかしながら現在その機能の仕方に関しては特殊な状況下にあるため、SCP-1 に関するさらなる研究を行うことは許可されていません。以前、最低限の警備状態で収容されていた当時において SCP-1 に関する研究は推進されていたにもかかわらず、です。説明。SCP-1 は左上隅をホッチキスで留められたありふれた論文の束です。一番上の紙は表紙であり、コンフィデンティアルリポート ON スペシャルアイテム S、クラシフィード、極秘、特殊アイテムの機密報告書、と簡潔に綴られています。このホッチキスと表紙の下のページ数は不確定であり、3枚から30枚の範囲で変動します。このレポートに署名はなく、誰が書いたのか不明です。このレポートが初めて出現したのは、の、にあった、個人、のデスクの上でした。その時点で報告書には、ザ・リビング・ルーム、SCP-2、についての事柄が書かれていました。不審に思いながらレポートを読んだ後、は上記のアイテムについて電話で連絡を取りました。次に、が SCP-1 を調べると、ザ・リビング・ルーム、SCP-2、ではなく、ビオロジカル・マザーボード、SCP-3 について書かれていました。はすぐに SCP-1 を閉じた後、それが自分が探している SCP-2 についてのレポートではなかったと考えました。彼がその項目を見つけるために再び SCP-1 を開くと、SCP-3 ではなく、ザ・ジューニルス・ディカイ・イエス・アンド・ザ・ドア、SCP-4 について書かれていました。はすぐにもう一度レポートを閉じた後に開き、今度は、スケルトン・キー、SCP-5 について読むことになりました。次に、がどんな行動をとったのかは分かっていません。この出来事の後、様々な時代で上記のアイテムが発見されました。SCP-1 と他の基地の全てのアイテムとの相関関係についての研究は不十分です。しかし、新しい SCP アイテムの発見の過程で起きる全ての出来事が SCP-1 の表紙の下に書かれているその SCP のレポートの内容と同一になることがこれまでに実証されています。現管理室はこの同時発生的な事象は両者の因果関係を示すものであるとみなしています。その他の注意事項。SCP-1 が事前警報システムとみなされるべきか、あるいは特殊な封じ込めを必要とするアイテムの制作者であるとみなされるべきであるかは未だ決定されていません。しかし、その違いは現管理室からすれば重要ではありません。事実は一つ。SCP-1 を開いて読まない限り新しい SCP アイテムは出現しません。SCP ユニットが把握しているだけでも1000以上に及ぶ SCP アイテムが出現することにつながったミスであり、現管理室はこの点から過去の過ちを繰り返すことを断固として拒否します。SCP-1 自体が非致死性であること、理論的には SCP 警報システムとして有効利用できること。
またはそれが高度な生物兵器及び非生物兵器の創造者になり得ること等の議論によって現管理室が動揺することはありません。また同様に、この凶悪な性質も、生命としての性質も持たないアイテムに関する極端に厳しい封じ込めに対する批判に動揺することもありません。これらの手順の目的はこのアイテム自体の収容ではなく、真の脅威である、SCP-1 に対する人間の接触、を回避するためのアイテムの隔離であることを批判者たちは思い出すべきです。上述したように現管理室は特別な許可がなければこの隔離されたオブジェクトを動かすことを認めません。一方で過去の管理室はこのアイテムの取り扱いについて常に協議していました。また将来の管理室についても同様の協議を行うことは間違いないと思われます。ですがやはり、現管理室は SCP-1 の破壊という選択肢は除外した上で、その取り扱いに対する責任が将来の管理室へと移譲されるまで収容措置を続けるべきであると考えます。